おいすー、イモナレフです。今回もジョジョラストサバイバーやっていくよ。今回の動画はソロ戦のノーマルディオ様だよ。このディオの相手になるというのか。高い火力と横への機動力、扱いやすく強力な時止めとほんのちょっぴり長いリーチで安定した強さを誇る本キャラ。しかし今シーズンではジョリーンが大幅強化をもらったことでディオ様に匹敵する横への機動力を獲得。序盤のダービーの資格争奪戦のライバルが増える形となった。しかしながらディオ様のワープはスタート直後から使用可能。他にも戦闘中にうまく使えば相手に動きを読まれにくいし、高所から一瞬で降りることも可能とジョリーンとは違った強みがある。残るダービーの資格はあそこか。いや待て、プレイヤーの気配もあるぞ。なるほど。無駄。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。無駄殺してやる。障害物のせいでお互い命中した数は少なかったがダメージはこちらがリード。相手の下がりっぷりを見るにシールドを取れてなかったのかダメージは深いな。アイテムを漁っているようだがこちらも回復しながら追いかければ問題はない。シールドを取ってさらに余裕を持った状態で追撃するぞ。どうした？あの場所へ行きさえすれば。なんすか？無駄！許さん。もう分かった。満足だ。ここらで遊びのサービス時間は終わりだ。青ざめだ。何かに追われている。無駄！よしこれでレベルマックス。ワープ無駄は適当に使うと迎撃される可能性が高く危険だが、追い詰めている時や不意打ちで使うと割と刺さる。自動回復のエフェクトが見えると弱っているのが一目瞭然なのはディオ様の数少ない弱点とも言える。さらにプレイヤーが1人減って残り人数4か。あそこでやり合ってるのはリゾットとジョリーン。あと道中で光一くんが攻撃している音も聞こえたな。光一くんに発見さえされなければ遠隔操作で他のプレイヤーを攻撃してくれる。足音から本体の位置も把握できたので、もし狙われた時はすぐに止められるよう注視しておこう。あと考えられる危険はリゾットの奇襲だな。今も透明化でこっそり接近してアルティメットを狙っているかもしれない。こういう時は通り道のドアをしっかり閉じておけば後から来た時ドアを開けた音でわかる。貴様、見ているな。何かあるな。うわやっぱりすぐそこまでリゾットが来てた。そろそろ忍び寄って襲ってくる頃と思っていたぞ。さてと、これから俺はどっちにすべきかな。このディオを暗殺することはできん。そのため逆にお前のことにますます興味が湧いてきた。お前という男を侮って近づくのは賢い者のすることではない。ずっとドアの向こう側にいるな。なんとしても私にメタリカをぶち込みたいという凄みを感じる。しかしさすがにこの場はダメージエリアが迫ってきていて下がったようだな。さてこの建物もダメそうなので早いところ移動しなくてはな。さて外にはリーチの長いジョリーンや光一くんもいるので早いところ建物を取ろう。そしてリゾットが来る前にもっと高所に行っておくか。さて、メタリカ！なんだこれは！うわ下のリゾットが最短距離でこっちまで来ていた。上よりも隣の建物に飛び移るべきだったな。しかしまあ、メタリカを食らっても追撃を受けなければディオ様は他のキャラほど深刻ではない。体力を削られてもノーマルディオ様には自動回復スキルがあるのである程度の治癒はできる。お前のスタンドを、その精神力を認めよう。だが、無駄時を止まれザワールド残り1人無駄最後の最後はこのディオに利用されるのがジョースターの宿命だったようだ。リゾットが建物内で姿を消すのが見えたので間髪入れずに追撃に行って、最後の一人に時止めを使って勝利。外からは狙いづらい屋内からリゾットを盾にしていたのでジョリーンの攻撃をいい具合にしのぐことができた。しかしその前のメタリカを食らった時の立ち回りはあまり良くなかった。下にいたのは分かっていたのだからさっさとワープで隣の建物の上に移動していれば、下の残り同士で戦わざるを得なくなりより有利に戦えた。それでは次の対戦行ってみよう。このディオの相手になるというのか。
さて今度もエジプト回路、プレイヤーは10人だ。付近からスタートしたプレイヤーも複数いるのでいつ出くわしてもおかしくない。無駄どうした攻撃の手が止まっているぞ。いいだろう。無駄私のものとさせてもらうぞ。ハイディオ様よりこちらのリーチがわずかに長いので攻撃の差し合いではこちらが有利。向こうは瀕死だがまだ近くにダービーの資格が残っているのでそちらを優先しよう。通常時の機動力は同じなので追いかけたところで長引くし奪えるチップも少ない。お、今度はポルナレフがダービーの資格を狙っているな。ポルナレフがつけてきているというわけか。ならばしょうがない。死ぬしかないな。ポルナレフ生っちょろいぞ。相手がガードと空振りで精神力を消耗して及び腰になったところにワープ無駄をねじ込んで撃破。これでレベルマックス、後半への備えはできた。さて、あとは消耗を抑えながら後半に備えるだけだ。おっと正面の建物にディアボロがいるじゃないか。そこでこのディオは考える。あのポジション、放置しておくわけにはいかない。別方向にもディアボロがいたが屋外にいる方はそれほど重要ではない。何を企んでいる。まず奴を始末しなくてはならない。無駄剣がくれるぞ。無駄勝った死ねよし建物を抑えていたディアボロを撃破。ダメージは食らったがそんなことはどうでもいい。これで最も厄介なポジションを抑えていたキャラを排除し、加えて有利ポジションを確保できた。ポジションを確保できなかった外のプレイヤーたちはこれからぶつかり出してどんどん不利になっていくことになる。さて残り人数は5。残りのキャラはディアボロ、リゾット。あとポルナレフが上と下に2人か？この動画を収録した時はポルナレフの称号がもらえるイベントはとっくに終わっていたはずだけど、今回妙にポルナレフが多いな。このベンチに吐き出されたサンガスどもが！お、下のディアボロが追い詰められてディメンションを使った。これで残りのディアボロの脅威度は大きく下がった。時計台の上からリゾットが狙っているがあそこがダメージエリアに飲まれるのも時間の問題。ディアボロがリタイアして残り人数3。リゾットも時計台から落ちたのでもうこのポジションに踏み込めるキャラはいない。しかしここで気を抜いてはいけない。残る最後の懸念、それはポルナレフの障害物を貫通するアルティメットスキル。もし真下から打ち込まれて直撃したら一気にこちらの逆転負けだ。ここは足音を消し、安易な位置取りはしない。くたばりやがれディオザ・ワールド時は止まった。やはりポルナレフか。時は動き出す。あとほんのちょっぴりで破壊できたのにな。ポルナレフの剣心飛ばしを回避し、時を止めて勝利。ああいう位置取りの時動く範囲がなくなるギリギリまで屋上にいると、相手が剣心飛ばしの狙いをつけやすくなってしまう。そのため早めに飛び降りて時を止めるつもりだったが、相手が焦って早めに使ってくれたおかげでより確実に勝負を決めることができた。勝負において大事なのは有利な状況の時にこそ相手の限られた選択肢を読み取り、盤石の体勢で迎え撃てる考えを巡らせることだ。それではご視聴ありがとうございました。